カシビロガモは、長江カモモクカモカマガモ族に分類される鳥類。北アメリカ大陸やユーラシア大陸の高緯度から中緯度地域で繁殖し、冬季になると、アフリカ大陸北部、北アメリカ大陸南部、ヨーロッパ南部、インド、中華人民共和国南部などへ南下し越冬する。日本では冬季に越冬のため飛来し、北海道で少数が繁殖する。 全長43から56センチメートル。翼二十22.5から24.5センチメートル。メス22から22.5センチメートル。翼海長70から85センチメートル。体重0.4から1.1キログラム。自列風切りの光沢は緑色。くちばしは幅広く和名の由来になっている。英名、シュベラーも、シャベル型のくちばしに由来する。 甲子は大色。卵は、長径5 2トル短径3 7トルで、殻は、単光褐色。オスは、ウ腹が、青灰色。光彩は黄色。繁殖期のオスは、頭部が、光沢のある暗緑色。胸部や腹部側面の羽衣、お歯は白い。体側面から、腹部の羽衣は、赤褐色で、お化け部を覆う羽毛は黒い。くちばしは黒い。 メスは、うふくが灰色で、交際は褐色。批判食器のオスやメスは、全身の歯衣が褐色で、黒褐色の反紋が入る。くちばしは褐色で、外縁が大色。くちばしには、黒い斑点が入る。繁殖地では、開けた草原に生息し、越冬地では、河川、湖沼、池などに生息する。越冬地では、数羽から十数羽の群れを形成するが、 数十羽の群れを形成することもある。食性は植物食傾向の強い雑食で種子、プランクトン、昆虫、軟体動物、魚類などを食べる。族内では動物食傾向が強く、貝や種類、ムシなどの動物食を食べる比率が30%以上に達することもある。水面にくちばしをつけて水ごと食物を吸い込み、 口しで食物だけを腰取り水だけを吐き出して採食を行う。繁殖形態は卵生。5から7月に水辺にある草本の竹が短い草原に枯れ草などを組み合わせた直径20から30センチメートルに達する巣をメスが作る。7から14個の卵を産む。メスのみが放卵し、放卵期間は22から28日。ひなは 孵化してから40から45日で飛翔できるようになり独立する。生後1年で生成熟する。ありがとうございます。